どこで悪くした？そもそも歩を相手に矢倉を組んだのが失敗だったのか？このままダラダラ刺し続けることはできる。だが竜王として見苦しい真似はできない。ここは投了するしか。投了するにしてもプロはただ勝負を投げ出すような真似はできない。なんてか進めて形だけでも熱戦だったかのような局面に飾る。これが形作り、負ける側の礼儀であり、将棋の作法の一つだ。ん？そうか、覚悟を決めたか。さあ、レクイエムを奏でようか。今頃ネットでは盛り上がってるだろうな。思い出を追ってきたって。なんで愛がここに？愛は守るんじゃなく、攻める手順を考えている。最後は俺が勝つと信じて。こんな小さな女の子が家出してまで俺に弟子入りに来たんだ。愛にとって俺は最強で最高にかっこいい無敵のドラゴンキングなんだろう。なのに俺は竜王としてのプライドや対面ばかりを考えていた。悪いな歩、気が変わった。何？まさかここから粘る？よい、よいぞ。それでこそ我が英語最大の敵地、騎士と竜王、前世より続く永遠の戦を続けようではないか。永遠かは分かんねえけど、夜が明けるまで付き合ってやるよ。これほどの熱戦になると誰が予想しただろう。二人の指し手はどんどん速く、熱く、激しくなっていった。終局後、竜王はこう語った。これまでは竜王として無残な棋譜は残せないと思っていたんです。だから形勢を損ねると粘るよりも綺麗な負け方ばかり考えていた。いくら汚い棋譜を残そうとも負けるよりはいいと思い直しました。もう誰にも負けたくない。それが全てです。